今回はドキュンにまつわるお話を2本ご紹介。最初のお話はこちら。キャンプ場のドキュンに制裁。俺の名前は A よ。今日は妻の B 子と小学校2年生のシータと一緒に、毎年恒例のキャンプに来ている。お父さん、早く湖で泳ごうよ。待って、場所取ってテントを張らないと。シータったらはしゃいじゃって。お父さんのこと手伝うんじゃなかったの？ちょうど木陰が空いていたので、そこをキープすることができた。今日はいつもより空いていて、隣との間隔も空いてるし快適にキャンプができそうだ。シータ、ペブー来手伝ってくれ。任せて。去年まではまだ頼りない息子だったのに、家で自分なりにキャンプのことを調べたりして、次行くときはお父さんの手伝いするね。と言って張り切っていた。終わった？泳ぎに行こう。こういうところはまだ子供だなとは思うけど、笑い。ひとしきり泳ぎ終わると B 子がすでに炭を起こしていて、手際よくバーベキューの準備をしてくれていた。着替えて手を洗ってきたらちょうどお肉が焼けそうだよ。やったー。やったー。まったく。子供が2人いるみたいね。急いで手洗いを済ませ、ビールを片手にまったりとバーベキューを楽しんだ。しかし、約1時間ほど経ち、日が暮れ始めた時だった。ブーン、パーパー。大爆音とともに、ハイエースが1台駐車場に入ってくるのが見えた。そして中から4人、いかにもドキュンな男たちが降りてきた。空いてなくね？お前が二日酔いで寝坊するからだろ。あそこ少し空いてんじゃん、ラッキー。ドキュンたちが指をさしていたのは、我が家のテントの右隣のスペースだった。テントを建てようと思えば建てれるが、そこまで広くないのに。ここにしようぜ。そう言ってテントを建て出した。もう感覚はビチビチで、ドキュンテントの右隣のお客さんのところに至っては、ペグがはみ出て撃たれている。うちと同様3人家族だったようだが、バーベキューを済ませると気まずそうにさっさとテントに戻っていった。おし火起こそうぜ。任せろ。俺の真後ろでドキュンたちは炭を起こし出した。このジェルって全部入れていいの？やれやれ。酒足んねえから買ってくるわ。夜の7時が過ぎ、辺りは暗くなってきた。俺たち含め他のキャンプ客もそろそろ落ち着き始めたが、ドキュンたちだけは違った。突然背中にものすごい熱風を感じた。ちらっと後ろを見ると、焚き付けのジェルを何本も炭の中に入れたのか、ドキュンたちのバーベキューコンロの中でメラメラと炎が上がっていた。狭いのに何考えてるんだよこいつら。おー、ザ・バーベキューって感じじゃね？写真撮る、スマホ、充電ねー。キャハハ。俺の真後ろで大笑いしているドキュン。幸い今日は風が弱いから炎がテントに燃え移る心配はなさそうだが、もし風が強かったら大惨事になりそうなぐらいの燃え上がりだった。俺と B 子は、なるべくシータをドキュンたちから離すように席を変えた。その後ドキュンたちは酒を飲み始め、大宴会が始まった。あまりの騒がしさに、周りのお客さんもテントから顔を出して迷惑そうな顔をしながら覗いていた。いつもなら8時頃から焚き火を始めシータと花火をするのだが、今日は早々に花火をすることにした。バケツに水を汲みに行く途中。いつまで騒ぐつもりかしら？ここはファミリー向けのキャンプ場だから、小さい子供もいるのに。9時か、遅くても10時には静かにしてほしいよな。水を汲んでテントの前で花火を始めた。ごほごほ、ちょっと。花火の煙がめっちゃこっちに来てんだけど、迷惑なんすけど。とイチャモンをつけられた。お前たちの方がよっぽど迷惑だろうがおこ。シータ、もう少し離れたところでやろう。俺は一言言ってやりたかったが、シータもいるし巻き込まれて怪我でもさせられたら嫌なので、うちのテントの左側の方に移動した。すると左隣テントの旦那さんが、ここのスペース空いてるので使っていいですよ。そう言って、うちのテントと左隣テントの間を心よく使わせてくれた。ありがとうございます。すみません。いえいえ。手持ち花火を楽しみ、8時半にはテントに入ってシータと B 子とトランプをしたり、一緒にボードゲームを楽しんだりしていた。ところが9時を過ぎてもドキュンたちの声のボリュームは上がったまま、むしろヒートアップしている。そろそろ花火しようぜ。いいね。バーン、バーン。ドキュンたちは打ち上げ花火を始めた。もう我慢できない。一言言ってくる。おいやめとけって。俺の静止を振り切って B 子が出ていく。開けたテントの入り口から、花火の煙が黙々と煙が入ってきた。ギャッハ、なんかおばさん出てきた。あなたたち、キャンプ場では9時過ぎたら静かにするものなのよ。いい加減にして。ギャハハハ、いきなり怒られた。おばさんこそ、夜更かしはお肌に悪いわよ。顔を真っ赤にして今にも手を出しそうな B 子を、テントの中に引き入れた。絶対許さない。B 子が手を出したら思うツボだって。俺、管理人に言いに行ってくるわ。そう言って足早に管理棟に向かい、管理人に事情を話した。管理人はすぐに注意すると言ってついてきてくれたのだが、ファン、ファン、ファン。テントに戻った瞬間、またテントの方で音がした。それと同時に、テントの前で、シータが手を押さえてうずくまっていた。何があった？シータとトイレに行こうと思って外に出て歩いたら、後ろから火花が飛んできて、その後も何回も飛んでくるからかばったんだけど、一発目がシータに当たっちゃったみたいで。そう言って B 子はドキュンの方を睨みつけた。俺たちちゃんと湖の方に向けてましたよ。俺も見てた。俺たちがやったって証拠あんの？
子供が間違ってコンロでも触っちゃったんじゃないの？こっち4人とも人いない方向けて花火やってたって言ってんだろ。言いがかりはよせよ。ギャハハと笑い出すドキュンたち。そんな、コンロなんてもう冷えてるし。ピーコが嘘ついてるっていうのか？すると突然背後から、どれどれ、見せてごらん。振り返ってみると左隣の旦那さんだった。よかった、軽いやけどだ。冷やして一応病院に行ってきた方がいいよ。そう言って、左隣の奥さんが氷水を袋に入れて持ってきてくれた。私病院の場所知ってるから連れて行ってあげるわ。あれよあれよという間に、ピーコとシータは左隣奥さんが運転する車に乗って、近くの夜間病院へと向かった。さて、さっきの件だけどね。なんだよおっさん。隣のおばさんもいなくなったし、もうこの件はおしまいだろ。俺たち全員何もしてないって言ってるんだから。俺見てたんだよね。君たちが左のテントに向けて花火打つところ。嘘つけ、だってそっち側みんなテント入ってただろ。暗くて見えなかったんじゃないの？俺は外でずっと座ってたけど。そんなもん信じられるかよ。なんか証拠でもあんのかよ。証拠はないけど。じゃはは、じゃ堂々巡りじゃん。君たちを傷害罪で現行犯逮捕することはできるんだよね。そう言って左隣旦那さんは、ポケットから警察手帳を取り出した。は？目が点になる俺たち。なんと左隣の旦那さんは警察官だった。君たち言うこと聞かなそうだから、応援呼んでおいたよ。ほどなくして、けたたましいサイレンとともにパトカー登場。乗っていた警察官たちは、まるでドラマのようにお互い敬礼をして、ドキュンたちをとっ捕まえた。俺たちはやってないって言ってるだろ。警察署行ってもずっとそう言ってろよ。俺も見てたし、これからキャンプ場のお客さんにも事情聴取するから、お前らの行いは皆が証言してくれるよ。そう。暴れながらパトカーに乗せられるドキュンたち。去った後で、左隣旦那さんに聞いた。本当に見てたんですか？食用病かな？危なそうな奴らだったし、見張ってないと気が済まなくてね。長年警察やってるけど、非番の日に警察手帳を出したのは初めてだよ、笑い。そう言って静かに笑った。その後他のキャンプ客は全員、ドキュンたちが迷惑行為をしていたことを証言。しかも、ドキュンたちが使用したであろうロケット花火がうちのテントと左隣テントの間に数個落ちていたことで、ドキュンたちの罪は確定した。シータは軽いやけどで済み大事には至らなかったが、散々なキャンプになってしまった。後日、ドキュン一母親から電話があった。この度はなんとお詫びを申し上げたらよいか。医者料、治療費は必ずお支払いいたします。息子は、私たちが甘やかしすぎたのが悪いんです。コネを使って就職の内定もしていましたが取り消しになりました。息子は更生させて、一生をかけてお金を返させます。本当に申し訳ございません。そう言って泣き出した。同じ息子を持つ親として、子供はしっかり育てないといけないなと実感した出来事だった。それから左隣テントの家族とは縁があってか、一緒に毎年キャンプに行っている。続いてのお話はこちら。ラーメン屋で替え玉を注文、いただきます。何そのまま食ってんの？俺はラーメン屋巡りが趣味なんだが、友人から美味しいラーメン屋の話を聞いたので、早速行ってきた。開店してすぐだったので人はまだ2、3人という感じで、とりあえずカウンターに座った。店員に一番のおすすめを聞いて注文した直後、女性客、イカ吉ババが入店してきた。そして入り口の前でぐるりと店内を見渡した吉ババは、席はガラガラなのに、なぜか俺の横に座った。いらっしゃい。うるさい、塩、大盛り、チャーシュー、味玉、以上。はい、かしこまりました。なんぞこのババアと思いながらもとりあえず無視してたら、カメラであちこち連写で撮り始めた。あまりに異質で、他のお客さんも気がついてそっと見たり、店員さんも厨房から何度かチラチラこちらを覗いていた。同類だとは思われたくない。席を少しずらすと、吉ババはすごい鼻息立ててこっちを睨んだり、舌打ちしてくる。しかし関わりたくないので、携帯いじったりして完全に無視していると、注文したラーメンが来た。うまそう。お待たせいたしました。調味料を入れられる際は、まずスープの味を確かめてから入れていただけると幸いです。わかりました。いただきます。で食うと、特に胡椒とか入れなくても十分うまかったので、そのまま食べてた。そして少し経ってから、横の吉ババのラーメンが到着したのだが、お待たせいたす。うるさーい。と、店員を睨みつけて、鼻息荒く威嚇。すみません、ごゆっくりどうぞ。とラーメンを置いた瞬間に、調味料をこれでもかというくらい入れ始めた。で、ブファーブーと、もう人が出す音か？的な汚い音でむさぼり食い始めて、もう勘弁してほしい気持ちでいっぱい。もう店員も俺も他のお客さんも、うわー吉だー。とうんざりした様子の視線を送っていた。俺はもう頭の中で、孤独のグルメの BGM を流してるつもりで、自分のラーメンに集中して食うようにした。とりあえず麺を食べ終えて出ようとは思ったんだが、本当に美味しかったので、替え玉を注文したのが間違いだった。すぐに店員さんも持ってきてくれて、さあ食べようとした時に事件勃発。来た来た。丼に移していただきます。何そのまま食ってんの？吉だー。と言って、思いっきり側頭部殴られた。あまりにも突然の出来事に、カウンターの席から落ちる俺。固まる店員と、他のお客さんたち。何やってんだあんた？大丈夫かあんちゃん？いて
何しやがるんだ。は？その間吉ババはこっちに目もくれず、俺の丼に塩胡椒1缶、七味1缶、柚子胡椒1瓶入れてぐっちゃぐちゃに混ぜてた。すげえ気持ちの悪い笑顔で、もう全員固まるしかなかった。あかん、これは話の通じるやからじゃないと。で聞いたと、もはや残飯とかしたラーメンを、倒れている俺の目の前に持ってきて、お前は吉だから作ってやった、食べろ。んなもん食えるか、何考え。食えー。と叫んで、漫画みたいに顔面を丼に突っ込まれた。ギャー。うまいだろ。この気違いが、取り押さえろ。と店内は阿鼻教官を極めていた。もう俺は、目が辛いのと洋服べちゃべちゃなのと、もう何が何だかわからなくてガチ泣き状態。取り押さえている間も、私のラーメンが伸びる、なんでその吉を店に入れた。と暴れ回る始末。その間別の店員が警察を呼んでいたようで、吉ババは到着した警官に連れて行かれた。俺はというと、店員さんのご好意で着替えを貸してもらい、お店で簡易的な事情聴取を受けた。その日はお店の方と警察に連絡先を渡し、ひとまず帰ることになった。次の日警察から連絡があり、吉ババの家族の人が謝りたいと言ってるがどうする？と言われ、警察署前で会うことに。ああ、あなたがあのババの家族ですか？はい、この度は母がとんだ失礼を。本当に申し訳ありませんでした。はあ？何かの病気だったんですか？明らかに異常でしたが。はい、どうもボケが始まっているのか、精神病になっているのか、あまりに暴れるので、なかなか病院に行けずじまいで。いや、あんなの野放しにされたら困りますよ。すみません、すみません。必ず病院に連れて行くこと。あと、服がダメになったので、買い替え代金いただけますよね？はい。あと、お店にもちゃんと謝罪に行ってくださいね。評判に関わりますし。はい。そんな感じで一応副代と、わずかばかりの慰謝料をもらって解散した。その後ばあさんは病院に入院したらしいが、マジでそのまま出てこないことを祈ってる。そして店に服を返しながら、ことの顛末を報告に行った。あんちゃんも災難だったな。お互いに。まあ、いつでも来てくれな。今度はサービスすっから。ありがとうございます。この件はこれで終わったんだけど、なんでラーメン食べに行っただけで、こんなことに巻き込まれるかな。